生じゃない。青かったね。都政A 寝台って書いてある。腰を手洗って、中国夢空間じゃないですか。みたいな夢空間のあるやつ。空間のさ。あそこの正面のとこ。大変混雑しておりますので、撮影の際は押し合わずに譲り合って撮影するようお願いいたします。